ひらめいたら言われた通りやるんですよ。ところが長年の経験とか長年の経験でうまくいかなかったからうちの特約になってんだから、その相手が入れたってしょうがないだろうとは、ね、長年やってきたけどよく分かんなかったから言うこと聞くわけとか早いの、答えは1個なので、1個の答えを教えたらそれをやればね。でも三田先生の答えは親も反対したの、誰も事務所状態で仕事ができるなんて一人もいないので、うちの娘でも仕事できますからできるんで、言われた通りやれんだよ。ね、俺が50から50で勝てやいいんだよ。それを自分の相手に入れちゃうのがガラス強いって言うんだよ。ね、確実に自分の意見に入れたら間違うよ。うん。ダメなんだよ。自分の意見を入れちゃダメだよっていうね。なぜかというと、答えはこれしかないんだよ。ね、だからこの通りやればいいっていうんだな。これ基本ですからね、この中にいる30人はいいこと言ったと思ってる、残りの80人は自分のアイディアでええんじゃねえかと思ってるんだよ、顔見てて。それとね、お金持ちになれるってね、運がいいんだよ最終的に。運がいい、秀吉なんていうのも、本当あるんだよ。あるって言ったときは全然偉くなかったんだけど、信長にくっついたら偉くなった。パチンコ感覚で勝負したんだね。パチンコ感覚で戦国時代を決めたら天下取った。パチンコは感覚でやっただけで天下だから。だからパチンコじゃ通用しないんだよ。パチンコってのは天下取るより難しいんだよ。ね。だから秀吉側はパチンコで改善しましたからできない。それから、よくいろんな宗教家ね、もう日本で一番の宗教家で、何回か自分で調べておくと、事業家になろうと思って、失敗して宗教家になる。宗教家で失敗して事業家を成長した人はいないから、ね。事業家ってね、世の中で一番難しい仕事なの。ね。で、ところがだよ、ところが。稀に俺みたいなのが生まれるんだ。そうすると俺が人形だよって人形買えばいいんだ。そうすると等しく当たるんだよ。なんでそんなことができたり分かるんですか。分かるんだよ。三島縛りみたいなやつが生まれるんだよ。あれ歌聴くと同時に作詞作曲家がこういう歌ってほしいって以上に歌っちゃうんだよ。まず譜面見て、ああ分かりました。で、苦労して三空島にもあなたじゃないんだよ。うまいやつっているんだよ、全体的に。ね。それで、三空島にの歌聞いたからって自分たちはできないよね。商売はできるんだよ。商売は言われた通りやれば同じ結果が出るんですよ。そういうものが。宝くじは俺が当たったからちょっとあれしてあかんねん。競馬を俺が人形だ、土産の人形で買えばいいんだから、売って同じものを売ってくれるんだよ。で、仕事がそういうものなんだよっていう話だよね。で、なんでこんな話なかなかしてるかっていうと、自分の相手を入れずにしくないんだよ。それが一番苦労する。で、今まではこういう話なんでしなかったんですかっていうと、私あんまり人と会うのが好きじゃない。で、なんでだって言うとね、仲良くなりすぎちゃう。で、うちの社長たちとしか付き合ってない。なんでですか。最近ね、あの社長が引っ張り出されて、お笑いに会ったり誰か会ってると仲良くなってっちゃうと、西田さんが見てると、じゃあ億万長者にしてやろうとかって気になっちゃう。そうするとこういう論文の話しなくちゃなんだろう。だから現実はなぜこんなことしてるんですかというと、だそういう教えてあげるよっていうことなんで、これだけは教えてあげるような、なんでかというと上から戻ってないんだよ。あのね、教えないと分からないんだよ。で、みんなが分かってないってことは分かるんだよ。これ顔見てると。ね。
では大雑把に話し始めますよ。まずね、経営者、社員もプロとしての自覚を持とうっていうことから始めるんだけど、その前ナスダックっていうのが日本に出てきたら撤退したんですよね。そうすると日本人だったら撤退しないんです。会社自体が儲かってれば撤退もする必要がないっていうんだけど、ナスダックはほとんど撤退するんですよ。なんでかっていうと、儲からないものは撤退なんです。それがアメリカとしてはプロとして当たり前のものなんです。ところが日本人は社会的意義があるんだけど、もうちょっと育てるとかいろんなこと言うんだよ。で、社会的意義を考えるのは国家の仕事なんだよ。国家ってのはみんなから税金取ってりゃいいんだから、赤字国債でバンバン出してりゃいいんだよ。俺たちは赤字は出せないんだよ。で、お国に税金払うっていうのはってことはどういうことなんですかって言った時、儲からない店は撤退なんだよ。わかんない、ね、でその辺のことをこれからずっと話したら聞きゃなるほどな。ただ頭の中でみんなはそうじゃない、感情性社会意識の頭の中に染み込んでるんだよ。この感情性社会意識が今崩れてるんだよってことだね、話します。これはね、後ほどの話になると思うんですけど、まずは不満長者になる方法から始めます。この前もちょっと話したんです。オバラッチね、オバラッチ今ね何万億ですか、400万億です。あ、すごいなと思って、5万億って何もいいんだから、そばに大将から始めただけだからね。400万億っていうことは、人口で4万人持ってるよね。ってことは4万人に1年間で1人1万円ずつ買わせると、まあ、4億円だから3万円もらっても1億2000万30、1億2000万もらえるねという話で、あんまり数字の話って好きじゃないんですけど、そうだよねって。それで1年で1万円ってことは1ヶ月800円だよね。1ヶ月1人800円買ってくれればいいんだよな。1万6000円の客が1人くれば20人に1人買えられるんだよな、って簡単な話なんだよね。で、これはこういう話聞いてたのね、女性なと思うんだよね。で、1億円にするってどういうことですかって言うと、1日10万の店が10件持ってるよな。100万円の売り上げになるんだよね。で、1年で360万ってだから、3億6千万か。あ、そうか。まあ大体そんなもんか。ね。で、10万円の店が10件あるんだよねっていうことだよね。ね。で、これはいとも簡単に持てればいいんだよね。で、10万にいとも簡単に行けばいいんだよな。ね、ってことは、10倍早く説得する方法があればいいんだよね、逆にね。で、10倍続く方法があればいいんだよ。10倍早く説得して、10倍続いたら100倍になっちゃうね。ね。100倍にするぐらいの方法を取って10倍にしようっていうとものすごい簡単なの。だから大体俺は目標を立てる。何年でこの目標いきますよっていう話した時、何年ってかかったことがない。普通は計画で伸びるんですよ。私の場合は計画が伸びたってことは一回もない。大体3年のんだら1年半ぐらいになっちゃう。で、ここで話してる人たちを、1日100万の売り上げどのぐらいにするんですかって言うと、長く見てたよ。来年いっぱい。1年ある十分。もう、だから今から、今、来月10月か。10、11、12。3ヶ月おまけだから、今から数えて、1年あれば十分じゃないかなと思うんですよね。で、
1年で十分にいけるよっていう方法を教えてあげるね。で、他の人はほとんどは行かないと思ってる。で、行かないで行かないわけがあるんだよ。で、それを取り除いちゃえば、いつも簡単に行けるんだよっていう。まずね、1日10万売れる店10件持とうよ。ね。で、10件でいきなり言うと頭おかしくなっちゃうから、まず1件でいいよ。まず1件ね、今やってる店を10万にすればいいんだよね。で、あとはそれコピーすればいいだけのことだから、まず10万にする方法。で、これは簡単に言うと、今の皆さんの努力では今ぐらいしかいかないんだよ。で、みんなの売り上げを幸せに上げる方法はどうするんですか？新製品出すしかない。で、この話する前に、今、これ全部今日のビデオやなんかあるからね、あれ大体100人見せると大概の音楽になるのになってんだよ。ね、これぐらい見るの、入った、これがこれぐらいの曲が入った毎日パワーが、なかなかいいんですよ、でしょ。で、これ、3000くらいと同じ値段だった。あの、これなんか、今日のビデオを見せて、あそこに出てるのがこれですよね、大概のものから。スピードを上げるってどういうことですかと、簡単にしなきゃいかないんだよ。みんなが億万長者になるってことは、今よりスピードを上げなきゃ無理なの。ね。でね、みんなが説明したとき、30分も40分も、話聞いてない。それから、あんたたち信じられてないんだよ。信じられてない。今の人何信じてる？テレビ信じてる。テレビ信じて頭がそうなってる。テレビ見せればいいんだよ。ただそれだけのものなの。で、ここに座ってる現状心がこれですよって見せればいいんだよ。そしたら話簡単でられたろ。で、まず楽なこと以外は成功しないの。OK ですか？これね。はい、で、これがアクリームですよって。ここで見せるの出るから。試験ですよ。今はこないの。ね。ごめんなさい。で、これがね、50かな、50に入って、ピークリームかな。50g、ビッグインと同じ。で、ね、あれが3000円で、ね、これで売り出す4000円。なんでこんな安いんですかって言うと、みんな億万長者にするのに、高いと売りづれんだよ。だから、この毎日パワーになんでこんなことして突っ込んじゃうんですか、いくらで売るんですか、7000円ですか、8000円ですか、そんなことに3500円か。なぜかというと、こういうのおかしいけど、俺は日本で一番ぐらいの金持ちだから、何でも欲しいもんない。で、今の目的は何ですかと、とりあえずみんなも困っちゃうわけです。で、目的は1個しかないの。2個も3個もね、できない。できる人とできない人だけど、俺はできない。ね。で、だから、ええとしたいんだったら、これとスリムドファン飲み合うとか、ね。やり方いろいろあるから、そのことはまた詳しく教える。それで、それはもう花井さんたちとか、おしゃれ子ちゃんが教えることだから、俺が言ってるようなことは何ですかって言ったとき、みんながビデオならビデオ100本ぐらい持ってて、2000万くればいいの。見ててこのものですよって言えば、今より加速するの。要するに10万まで行くのをものすごく早くすればいいんだよ。そうすれば1軒の店で10万まで行くよね。じゃあこれを2件3件ってやっていけばいいんだよね。そこに今度落とし穴があるんだよ。その落とし穴って何ですかっていうと、人を使うようになると、お店が2件あると必ず人を使わなきゃならない。そうすると神様の試験がある。必ずクビにしなきゃならないやつが出てくる。で、そういうクビにされるまで変なことをするずっとやるんだよ。
それを首にしちゃいけないと思ってるんだよ。わかるかい？飯食ってもいいけど、うんこしちゃいけないと思ってるやつがいたらおかしいだろ。飯食ったらうんこするよね。当たり前なんだよ。ほら、アメリカは当たり前なんだよ。働きに来てるのに働かないから首なんだよ。給料もらってて、笑顔を見てブスッとしてるやついたら、てめえ皿洗いか面倒見たらいいけど、客の前でなんでブスッとしてんだよ。ね？いや、今日夫婦喧嘩。夫婦喧嘩てめえのことで分かるのって言うんだよな。ねえからだよ、こっちは。当たり前なんだよ、それが。俺が言ってるのは無茶で言ってるんじゃないんだよ。やめさすときは、3ヶ月前に嫌だとか、1ヶ月の給料で、てめえがやめるときになると、一身上の都合で、明日から来ないといっぱいいるんだよ。1ヶ月もてめえ金置いてけよって。それが公平って、公平ってのは、使用者側もお互い公平なんだよ。日本は公平じゃないんだよって。日本で国は公平じゃないんだよ。やめるやつ好きなときやめて、やめちゃいけないとか裁判に訴えて、あんた絶対やめさせないと言えないんだよ。そのおかしい。お前首投げてた時は裁判かけてやめねえとかって言うんだよ。おかしいじゃねえかって言うんだよ。それを言ってるんだよ。それが当たり前の国にならなきゃいけなくて、これから当たり前の国になるのかって言ってんだよ。わかるかい？働きに来たら笑顔で働くの。じゃなかったら首なんだよ。愛がねえじゃねえんだよ。当たり前のことはしろって言ってんだよ、ダメなんだよ。うちはずっとそれを貫いてんの。うちの会社、人手があろうがなかろうが、ブスッとしてるやつ、あの人がやめたら店閉めなきゃなんないです。ブスッとされてるんだったら、店閉めるの。店なんかいらないよ。てめえみたいな野郎使ってるんだったら、店なんか出ようかもしらんの。人を使うってのはそういうことなんだ。それができねえか、に一軒ぐらいのね、うちはブスッとしてたら国だぞって。ね？おめえだって俺のこと気に入らなきゃ、明日から会社出てこねえだろ。こっちだってテメなんか気にならなかったクビなんだよ。わかりますか？まあ、英語で言うとそうなんだけど。必ずそういうやつが出てくるの。出てきた時に、俺はそういう人が悪い人だって言ってないの。そういう人はよそ行くと太まってる。なんでかそこへ行くとそういうことをするの。それが神様の試験ですよ。で、神様の試験をクリアできるといくらでも人が使える。そういうやつが来たら絶対国にしてやるんだって言ったら来ないもん。そういう人が来たらどうしようってやつが必ず出てくる。不思議なもん。もう俺なんかね、本当に今回嫌なこと言ったらめちゃくちゃ言ってやるんだって今から思ってると嫌なやつ出てこないんだよ。嫌なやつってのは自己本能、自分を守る能力があるらしくて、俺の能力って言っちゃまずいかなみたいな話で、ね、言わないんだよ。ね、だからみんな人を使うということは、首にするはセットなんだよ。ご飯食べたらうんとするはセットなんだよ。わかんない？ね、それと同じように、栄養でいいものが取り合うって悪いものを出すの。自然界の摂理。だから、人はどんどん雇って構わないよ。その代わり、合わない人間はどんどん首にするの。で、悪い人とかいい人じゃない。うちに合わない。これで十分なの。ね、人を使うとは人を不倫するということ。で、その腹がなきゃダメなの。わかりますか？そうしたら、お店なんか何年でも持てるんだよ。で、その時、店を持った時、コツは、私がここのお店やってるんですよ。そしたら、ここで人を教育する。私はあなたを誘致するんだよ。で、教育して、教育が終わって、2軒目に店出したときに、あんた行きなさいって言っちゃいけないんだよ。あんたはここへ残ってる。で、乗り込むのは自分なんだよ。自分がそこへ乗り込むの。それで、乗り込んだところで、お客を捕まえて何してる。そんな交通技術を雇われた人間ができるわけねえんだよ。雇われた人間が何できるかって、せいぜい今のところ維持するぐらいのことしかできないの。それ以上のこと考えたらしょうがないもん。あんたここ維持してたからよ。それで、自分が乗り込んでる。で、自分が乗り込んでるって言うと同時に、次の後継者はここで作るの。で、その後継者ってのもずっと、
自分がいなくなってもやれるやつなの。それを育成するので難しくもなんともない。そういうやつを育成するんだって頭の波動の中にそういうやつやらない。そういうものなの。それでそれができたらまた次へ自分が乗り込んでいく。戦はね、殿様が奥に引っ込んでちゃダメなの。戦ってのはね、お玉の中ではなく一番戦闘かけていっちゃう。殿様を殺すわけにいかねえから他のやつがついてるんだよ。自分が奥の安全な方に行ってみんな行かせるんだよ。行かない。平和の時の殿様ならそれでもそういう戦になった時にこの人が一番すごいって言うからみんなついてるんだよ。うちの社長たちもみんなで乗り込むの。花嫁なんかも花嫁栃木に任せるよって言った時、電気毛布1個持って乗り込んでたんだ。みんなそうだよ。え、その社長たちが一番恐ろしいのは誰ですか。俺が一番怖いって。俺はもっとすごいんだよ。だからみんなついてくるんだよ。ね、やるとなったらやるとか、俺はみんなも億万長者にするって言ったら、みんなが賛同しようがしまいが、ボンバン調子作り始めて、もうどんどん行っちゃうんだよ。ね、だ全員で行こうよなんて言わない。ついてくるやつだけついてくる。全員なんか足並みなんか揃えることない。戦ってのは先に進むんだよ、勝ちなんだよ。わかりますか。ね、だからそういう目で見てて、いいか、お前ここへ働きに来たんだから、それがもうじきこういなくなるんだから、しっかりやれよって、しっかり覚えろよって、そういうものなの。で、次に出てくるのは自分が乗り込む。一番危険なとこで一番自分が乗り込む。そうすると、こういう人についていこうって気になるの。OK ですよね。で、人を使うってね、そういうことだよって、向かないやつはどんな時に、向かないやつは大手でもいけんだよ。で、大手だっていろんな仕事があるの。昔ね、いろんな殿様がいろんなこと言ってるんで、それを調べて、人は誰でも使える。暗い顔してるやつは、葬儀ね、あれがあったときに、葬儀に行かせればいい。それ聞いたときに、殿様ってバカだ、バカなんだ。国民働かしてね、年貢で長く8割取ってたらそんなこと言ってられるね。俺たちは客が来たらニコニコしてそういう時はね、泣いた顔するんだよ。一人が何やもやらなきゃ生きていけないんだよ。ね、だから、ね、ああいう2人にばっかり言ってるなら徳が明けてなんでみんな取れちゃう。ね、働くってことは何ですかって一人で10倍働けばいいんだよ。いや、俺なんか製造もやってんだよ。名前も書いてんだよ。普通こういう講義するとこういうやつ呼んでくんだよ。俺がやってんだよ。どうだって書いてんだよ。何でも一人でやるんだよ。それをね、いちいち人に頼んだりね、これをね、どこどこのなんとか電通の会社で頼みましょう、これは何頼みましょう、何でも頼んで、頼むことが上手なので、ね、だから頭が腐ってんだ。俺たちは働きに来てるの。働くってのは人に頼むことじゃないの。自分でやれることは自分でやるの。わかりますね。俺の弟子になるってことは本当はそういうことなの。で、何でも人に頼んだら金がかかるんだよ。だから金持ってないんだよ。会社ばっかりでかくなって人数ばっかり多くて貯金通帳いくらありますかって言うと貯金通帳空っぽなんだよ。そんな経営者ばっかりなんだ。まず10万円にあげる方法は新選手に考えてあるんだから、俺とビデオを見せれば行く。今店はいくらで回ってるか好きなところでね、人も余ってんだよ、ね、だから人なんかいくらでも来るんだよ。で、今潜在需要のチャンスなの。でもね、みんなが1日100万ずつ売るってことはたちまち需要がなくなっちゃうんだよ。ってことは後から来て斉藤さん何とかしてくださいって無理だよ。もうないものはあげられないんだから、需要があるうちにやるしかない。今ならいっぱいあげてからいくらでも回せるよ。
後から上がったらもうない。土地広げてくださいって、土地は広げる人はいないよ。一応人間がいなきゃ捕まえられるんだよ。本当ですよね。だからそのことを頭に入れといてね。今走らなきゃ走る時ないから、だからみんなね、運がいいよって言ってるのね。1年後になってきて、どっか相手が出るんだったら、もうやる場所がない。人はね、必ず、もう一回言うよ。必ず首にしなきゃいけないやつが入ってるんだね。これが神様の試験なんだ。その時、ちょっとって呼んで、あんた首だよ。ね、笑顔で言えないんだね。だってね、向いてない人が長くいたら相手も辛いよ。ね、こっちも辛いから、あんたね、今日は何人でもいいから、悪いけど苦しくて金払えないよ。なんか一つね、これを言えばすんなり別れられるっていう切れるか、これを持たないからね、切れるか、これを言えばなんかもう苦しいのよ、会社とか、なんでもいいの、なんか相手とさよならできる方法ね、これを考えないとダメだよ、ね、でそれが仲間とはもう、なんていうのかな、押田ちゃんだとかね、花ちゃんだとかね、伝説うちの部屋の中で最初みんなね、ロックでもねとかしてね、みんなね、あんた首って言えないで、こんなんやっちゃってやってるから、気にならないよね、それが試験なの。試験があるの。必ずあるの。試験使います。必ずあるの。で、今それを乗り越えてこうやってきたよ。だからみんなも必ずあるの。うん、それで、じゃあ、人も使えた、2軒目出た、3軒目出たって言ったときに、ここで必ず今度は店の売り上げがバランスと、うまくいってるところに行かないことがある。じゃあなぜ行かないんですか？実はゲームをやらないか。ゲームをやったらいいね。お店を増えてきたらお店同士でゲームをやる。うちの社長たちもゲームやってる。ね。1番から何番で出るよ。でなおかつ挑戦状ゲームですよ。下からね、上にかけていいんだよ。で、下のやつがかけると、うちの社長たちがやってるのは、3枚まで。下のやつがかけると、1枚1枚になる。倍もらえる。勝つ。で、3枚かけたとか言ってると、負けると一緒に6枚取られてたりするから、いろいろやってるんだよね。簡単に言うと、それを許すけどないんだよ。ゲームはいくらでも考えたい。自分のとこ一軒だとゲームに参加したいんだったら、仲間でゲームを作れる。ゲームをしなかったら、売り上げは絶対下がるよ。ね。まあ、高校野球でもなんでも、あれ、ゲームだから一生懸命やってるんだよ。あいつら当たり前でやってるんじゃないんだよ。ね。あのね、面白くて楽しいやってんだよ。炎天下の中で。あんなもん、炎天下であんなガバガバしたら、本当に重力に訴えられる。それはね、ニコニコしながらやってる。サッカーでもなんかゲームになってるからやってるんだよ。ね、だから、人を雇うということはまず首にできない。まずいつでも人を首にできなきゃ経営者になれない。雇うことと辞めさせることはセットなんだ。日本人はこれができねえんだよ。だから日産なんか世界で一番ぐらいの技術持ってたのが、潰れかかっちゃって、株の不合理でも来てもらって、ね、人間整理してもらったら、史上最高の売り上げ出たやつが、あんな世界最高の会社を外国に取られちゃうんだよ。プロとしての経営者がいねえんだよ。全員のサラリーマンだって。やったら首にしただけなんだよ。余ってるって、2万人首にしましたね。2万人首にしても、同じだけの数ができてるって、最初からやるんだよ。それ雇っちゃったやつに問題があったよ。で、雇っちゃったやつは何の責任も逆らえないで、やめさせたやつを、あたかも悪い人間のように思うけど、必要でやつを雇っちゃったそいつが悪いの。ね、アメリカの場合は、それでも首にしても景気が良くなる。また呼び戻す。日本はそれができない。一つだけ提言しちゃうと、会社の人生にできないんだよ。
で、なんでこんなに不況が続いてるんですかって言うと、会社っていうのは、景気のいい時人を雇って、景気が悪いと人を切るんだよ。そうすると利益が上がるんだよ。利益が上がれば株価が上がるんだよ。で、株価が上がれば景気が良くなるから、またその人たち使えるんだよ。ところが、雇うのは構わないけど、不遇にしちゃいけませんよっていうのは、飯食ってもいいけど、夫婦絶対すんなよ。いつも飲んでもいいけど、4年になってるから、だんだん体がむくんできちゃって、病気になっちゃうんだよ。ただそれだけなんだよ、本当は。だから、経済の減速病、おかしいんだよ。ね。で、社会主義みたいなこと言ってるけど、本当は日本ってのは社会主義の国じゃないから、どっかで物が出ちゃう。俺たちはそんなことできないんだよ。あのね、雇うでしょ。あなたたち3人雇ったら働きにしてるの、働くの当たり前なんだよ。分かるよね。自分がストリッパーだったら裸なんて当たり前なんだよ。今日寒いからもう思い切りだとそんなことは許されないんだよ。プロってのはそういう世界じゃないんだよ。働きに来たら働くのね。で、俺は社長だとするよね。社長が遊んでばっかりしてて、社長の仕事はたった一個なんだよ。給料日に給料渡すんだよ。これを渡さなかったら社長として失格なんだよ。だ給料日に、はい、給料渡してて、社長は働いてんだよ。この一瞬なんだよ。はい、お給料。これが社長の仕事なんだよ。ね、あれがゴルフ行っても始めてたら、俺の勝手なんだよ。ね、だって何考えてるか分かんない。人間ってのはいろんなこと考えてるんだよ。俺ほとんど毎日ドライブしてるんだよ。だいたいね、1年間で15万キロ乗っちゃったんだよ。ね、タクシーの運転手に帰っちゃったんだよ。で、その場は何してるんですか。その場は考えようとしてる。家帰ったらね、分からないですよ。外で考えようとしてるんです。悪くなるとドライブしてていいですけど、よくはないけど、こっちはこっちで済ませてるんだから、お互いいろんなことしてるのよ。で、そのことも社員に言わないと分かんないんだよ。で、お給料ですよ、安くはねえんだよって。お願いのとこ電気つけてんだろうって、電気代だって買って、さっき俺、電流って水流しや水道代かもね、髪なんか使われたみたいな、あんまりないんだよ。いろいろかかるんだよ、だって。一人一人雇うってのは、ね、もう自分は給料だけいくらもらってるってそうじゃないんだよ。あれ保険だって入れないから大変なんだよ。人一人って大変なの。それなのに一生懸命働かれないからとんでもないんだよ。ね、俺もお前に給料やったからとんでもないやつだろうって。給料もらってて働かれないからとんでもないんだよ。わかるよね。ここら辺の理論がしっかりしてないとダメなのよ。ね。みんなも人を使うようになるとこういうことになっちゃう。ね。で、これ本に書けないんだよ、俺も。テレビで見えないんだよ。言うと反感してるけど、本当に言うとは言わないんだよ。ね。あの、前の子さんに読んでええかって言うね。金貸したら金借りて、返さないでやついっぱいなんだよ。それで、作品が指導で悪いって言うけど、金借りちゃ返さなきゃいけねえんだよ、本当は。借りたくなら返すんだよ。で、それからなら貸しなんだよ。借りなきゃいいんだよ。ね、借りりゃおかげまされるよって当たり前だよね。で、まあそういうことだ。で、だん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 今ね、まともな世の中になってるっていくのがいいんだよね。お店何年も持ってる。そうしたらお店に売り上げにばらつきができるから、その時相談しな、主任やなんかどんなゲームやったらいいんでしょう。ゲームやらなかったら下がるよ。で、経営者ってのは1軒だけの店ならうまくいくんだよ。で、2軒目の店はうまくいかないと、こっちがうまくいかないとこっちが気になっちゃってしまうんだよ。だからこっち行くとこっちが気になっちゃう。ところが3軒になれるやつは4軒で、運命のほうができる。できないやつは1軒行く。なぜできないかというと、まず人がクビにできない、ゲームができない。で、これさえできれば何年でもできる。わかる？
人の遺伝のことを君にすることはセットなの。これは悪いことです。何でも当たり前のこと。で、今だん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 分かってるんです、会社で、今やめてくれると退職金倍出すよとかね。やめさせられる人かわいそうに言ってるけど、倍払ってもやめてもらいたいよってね。かわいそうなの使ってるやつだよ。あんたやめてくれるなら倍出しますよ。どういうやつだよ。それを頭の経営者の方が悪いんだけど、ふざけんじゃないよ。前もあったの。お宅の会社は人を使い捨てにする。そうじゃない、使えないから捨てるんで、使えるのを捨てるやついないんだよ。考え方間違ってるぞ。よく日本語覚えて喋るよ。俺の前だからいいけど、よそ言ってるとバカだと思われるからな。注意もしてくんないの。使い捨てじゃないんだよ、使えないんだよ、ね、使えないからクビにするんだよ。で、なんでこんなこと言う。クビにお前クビにされて傷つくだろ。でもクビにしても俺はもっと傷つくんだよ。本当なんだよ、ね、あのね、これだけのホテルやる、ね、このホテルやってみんな借金してここやったとするよ。全財産かけてる。でも捕まれてるやつが一人女中が気に入らなくてブスッとしてただけであそこもう行かねえっつうんだよ。で、その人間を組み立ててどんだけ働けんだよ。ね、就職所いくらでもあるんだよ。だからここの経営者はここしかねえんだよ。ここに命かけてんだよ。プロとして命かけて本当にね、潰れちゃうと子供が学校に行ったら子供をやめさせなくなるんだよ。日本の国は連帯的になるんだよ。世界で唯一日本だけなんだよ。経営者こんなバカにしたことないよって俺がよく言うんだけど、会社のものは絶対に俺たちは使っちゃいけないんだよ。その代わり会社が100人来た時、社長には連帯保証にて保証させられるから、会社が潰れた時は社長がすぐ家取られちゃうんだよ。そんなことは絶対ないんだよ。だって会社の方には分離してるってことは、世界にはそんな法律はないんだよ。法律じゃなくて日本の慣習なんだよ。だから会社が潰れた時っていうのはでかい家だよ。家からなんか全部取られちゃうんだよ。だから日本の社長は潰しちゃいけないんだよ、会社。潰れたら、そもそもなんなんじゃん。そういう厳しい現状に置かれてるんで、わかるよね。だから2年、3年やってゲームをするの。そうしたらうまくいく。だけど、どうしてもうまくいかない店があったとしたら、直ちに閉めるわ。100軒お店やってて、1軒だけ儲からない店があったんです。1軒ぐらいいいやじゃないんです。100軒店があって、100軒とも黒字で潰れる会社は絶対ない。1軒ぐらいいいってのはないんです。健康だから1回ぐらい知らんが流れてたって言うんですよ。そんなにあんたやねえんだよ。ね、あんたそんな綺麗なの顔に一回ぐらいシミあったって言うんだよ。嫌なんだよ、シミなんかあっちゃう。嫌なんだよな。それと同じように。じゃあ、ここを避けるのと一生懸命やって、立てません。これダメなの。撤退なの。それが、なぜだったら撤退したの。で、なぜだって自体は儲かってないんですよ。そんな関係ない。個別的に、日本は連携的にいい店がある。だから、一回中ぐらいいいよ。いけないんだよ。みんな、うんとお金持ちになってた時、私、こんなにお金があるから、ジャズがしてる店かなって、ジャズ喫茶のやろう。ね。商売だったら儲けないんだよ。市民で商売やっちゃいけないんだよ。仕事の方は真剣勝負なの。あのね、うちの社長たちいくら贅沢してもいっぱいにしたって言ったことない。だけど、仕事でいい加減なものはいけないよ。仕事とは神聖なもの。わかりますか？仕事は真剣にやんなきゃダメだよ。で、儲けたから何使ってってんだから。ね、まあ、時計で買おうが同じ買ってやるから何したら構わない。俺、お社長言われ、俺に買ってくれるかって言ったら、ダメだけど、自分で買ってたから何に買ったって、何も言わない。
ただ、仕事で、どうなんでこの仕事やろうと思うんです。絶対ダメ。仕事馬鹿にしてるとひどい目に遭う。ね、今までね、仕事を馬鹿にしてたりもする。いっぱいの証でもいい。こんだけ儲かってんだから、税金もらえちゃうぐらいだったらこれやったのに。税金払えな。日本の国家にいるってことは、儲かったら税金払うって当たり前なんだ。それでね、これちょっと最初からあったんだけど、1枚2枚足らないけど、気合いの入ってないやつでいるんですよ、社員で。使っててね。いまいちなんだって気合いがないんですよ。で、商売って気合いなの。仕事のコツってなんですか、気合いなの。大体儲かってるやつ、顔が気合いなの、気合い。パワーがある、顔に力がある。顔パワー。顔パワー。顔パワーだよ。あのね、モテるやつは顔に気合いがあるの。顔どんなに読んだんだろう、気合いが向けちゃってるやつはダメなの。でね、いまいちのやつ来たら、うちのパーティー連れてきて、大体の花を出して、でかい子2、3回出されてると、気合いで出てくる。ああいうのね、利用しないとダメだよ。もうともかくね、でかい子出して、ジャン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 って食べね、うちの会社って本当に戻ってきてるんだよ。それとね、金持ちになってくるとね、2つの間違いです。1つ目の間違い。1つ目の間違いっていうのは、あなたたち3人を私は使ってます。で、最初ちっちゃかったけど、どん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 会社が大きくなっちゃう。昔からこの人たちがいるから、この人たちを優遇してやらなきゃいけないと思っちゃう。これがいけないんだよ。で、どういうふうにしていけないかっていうと、パッと見たとき、3人の値打ちが、そうだな、まあ、平均で大体それは20万ぐらいの仕事だなって言うんだったら、じゃあ昔からいるから、じゃあ23万やってとか25万やってればいいんだよ。ところが、本当に儲かっちゃってると、あんた60万ねとか、あんた80万ねって言いたくなっちゃうんだよ。で、これをやっちゃいけないよっていう話なんだ。お金が欲しくて言ってんじゃないんだよ。いない？こちらに80万あげたとするんだよ。ね？ところが仕事辞めてると大してできないから、いろいろあれしてくると、じゃあ、最後、じゃあ、電話やっててって言うと、隣で働いてる人が、近所のおっさんが来て、名前が50円出たと、こっちよりうまかったりするんだよ。で、実際にそういうことがあるんだよ。そうすると、社長の俺は、80万払ってる人が、隣の750円の人にいつも負けてたりなんかすると、必ずイライラしてくるんだよ。なぜかそうなんだ。そうすると、だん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 腹立ってきて、給料も下げられないと思って、そのうち居づらくなってくるよ、その人に。で、あんたクビっていつかなるんだよ。本当はその人は80万もくれって言ってるんだよ。それを勝手に社長がそういうふうにしちゃったんだよ。本当は、ね、25万ぐらいの実力だったら、昔からいるから30万出てきて、5万円ぐらい多くて、働きやすくていい職場なんだよ。それをおかしくしちゃうんだよ。ね、これが個人会社の特徴なんだ。大手なんだから分かんねえんだよ。自分の給料なんだよ。だから、個人会社が自分が出すものじゃん。あんた80万だ、俺の80万なんだよ。その俺の80万いつもこうやってやってて、じーっと考えるとね、こいつどう考えたってね、なんでね、750円のやつが働かないのとか、思うんだよ。そうすると、いつかね、あんたやめてってな。だから、必要以上に給料を払っちゃうと、その人間がいられなくなっちゃうよ。だから、ずっと続かないことやっちゃダメだよ。
いいんだよ、たまに長くいてくれたからさ、ね、今日これあげるよって、たまたまそのことは言うんだよ。でも、4グラムのことやっちゃダメなんだよ。OK ですか？ね、まずこれ、昔から言った人に、必要以上のお金をやる必要をつけるのやめな。一生続かない、そんなに心をすべきだ。人数見てる、一人見ないから。ね、そんな立派な人いない。俺も立派じゃないんだから。だから言ってるんだよ。ね、それと、もう一つ、金持ちになると必ず引っかかるんだから。銀行行くと、店長やるか、呼ばれるんだよ。どうぞこちらに。喜んで行っちゃうんだよ。金貸したら声かけられてついていっちゃダメなんだよ。あれ金貸しだからね。国が認めてる金貸しだから。どんなことしたって金利取って食ってるんだよ。でも俺は悪い人だってんじゃないんだよ。あのね、銀行は金積むもんなの。呼ばれて行っちゃダメなの。呼ばれると、自分も店長に呼ばれるようになって呼ばれてしばらくと家でもお持ちになったらどうですか、もう一軒見せないからいかがですか、必ず言うんだよ。そうすると一発の事業家になったら気がしちゃうんだよ。それで余分に見せたら見せなくて何なんですよ。ちゃんと計画して出すんだよ。で持てる金でやるの。今ある店を10万ずつ売ってお金貯めたら次に自分の金でやる。それでまたお金が貯まったらその次だぞ。儲けた金でやる。借金した金でやるんじゃないんで、商売って自分で集めた金でやる。でそれが100万しかなかったら100万でやる。100万しかないやつが1000万の商談考えちゃダメなの。ね、だから銀行は俺の顔を見たことない。ね、税務署の人がね、俺のことで達成してるのってどういうことなの。その時に一番驚いたのは、銀行を全部回す銀行の人は俺の顔を見たことない。そういう人は見たことない。で、貯金通帳が全部預けっぱなしなの。それで、お金貸してあげるって言ったら最後そことは付き合う。なんだろう、金貸しちゃう。金貸しに世話になるから俺たち困ってね。だから、銀行なんか付き合いしていけない。わかりますか？ね。だから、俺たちは金持ってるんだから金には困ってない。で、持ってる金で商売してる。だから、呼ばれたら行っちゃいけないよ。ね。忙しいんですから、行かない。会いに来ても会わない。これがコツね。そのうちを立てられる向こうへ。今、みんな銀行にハマっちゃってるから、借りてくれ、借りてくれって言ったやつが今、みんな、それで苦しんでんだよ。貸してくれ、貸してくれって借りたやつが苦しんでる。財布から苦しんだから。え、それで貸したら銀行が苦しんでるんだけど、借りてくれ、借りてくれでおかしくなってんだよ。ね、でこんなの誰も教えてくれないんだよ。でうちはそういうの教えてくれるの。で飽きるのは仕事だけしてんだよ。土地買いましたとか株買いましたとかやっちゃいけないの。株運は株やる事なんだからね。飽きるのは飽きないだけしてりゃいいの。まあ銀行に呼ばれたら行かない。それともう一つ、金持ちになって、今入っちゃってる人はもう、ジョークなんですけど、ジョークなんですよ、あったらしょうがないんだけど、それはちょっと頭の中片隅に入れてるから、あのね、本当にね、名前を言っちゃいけないんですけど、ロータリークラブとか、レンタイムクラブとか、いろいろあるけど、ああいうの、やたら参加しないの。飽きんと飽きないでも、ああいうのね、俺たちが体ボロボロだと動けなくなったとき、あれは集まりに行ってやるのはいいけど、飽きんとは一生懸命商売しないとダメなんだよ。ね、で、商工会議は何か議場だとかって言うと、横のつながりやたら持ちながらいるけど、結局何も買ってくれるわけじゃない。やめた方がいいよ。でね、飽きんと飽きないだけやってよ。それからね、ああいうの入っちゃダメだよっていう、入っちゃってる人はしょうがないから、ね。
そのまま続けるしかないんだけど、これからもここは入っちゃいけないよ。ね、それから、政治家ね、政治家の付き合っちゃったけど、政治家の相撲取り。相撲取りと付き合うとね、武蔵50人目です。もうね、たまらないよ。先生、たまらない。でね、金持ちになるどういうわけだろうな、体のでかいの連れてやる、あの、来たがるやつがいるんだよね。でね、そういう人に社長とか言われると、偉くなって気になっちゃうんだよ。でね、政治家ってのはね、うまい話するんだよ。いかにもあんたにとっていい話って言って、大変嘘なんだよ。その問題は嘘の方がいいんだよ。でもいい話されると多少寄付したりするじゃない。でも何回も何回もそれやると向こうの方も何とかしたくなっちゃって何とかしてくれちゃうんだよ。そうすると二人で捕まっちゃうんだよ。そういう法律なんだよ。で政治家ってね、次の選挙の金がね、だってお給料全部渡したって次の選挙代がないんだよ。だから次の選挙代まで金集めなきゃならないんだよ。一生懸命やってんだよ。だから金がないとできないから、金がありそうだと言ってきて、お近づきになっちゃって、名刺交換したりすると、ついね、政治家やなんかがね、起きたりすると、ね、石田社長とか言われると、あそこの政治家、県会議員が挨拶するようになったからとかっていう、自分が得になってことで来るわけないんだから、ね、銀行の店長でも何でもそうだよ。自分の仕事で来てんだから。ね、だからそういうのとは、飽きんの付き合っちゃダメなの。だから急激に伸びることは、国から仕事もらったりする。みんなひっくり返っちゃう。で、いけないんだよ、そういうことして。法律違うんだよ。で、飽きんのは法律守んなきゃダメだよ。うまい話が来た時に、ぶっかっちゃダメだよ。コツコツとやるの。で、味方はお客だけなの。お客に信頼されればいい。ね。私はみんなの知り合い。みんな知らない人、お社長ぐらいだといろんな人知り合いでしょとか、小泉さんと知り合いですとか、知らないです。お知り合いください。会う機会はあるんですけど、あるかは行かないんだよ。で間違いなく、俺にとってそんな話じゃない。よく言うんだけど、まあね、田中角栄さん、うちの方のものなんかして、それで特別なんですけど、田中角栄だから、3500円も言わないんだよ。ね、それは隣のお母さんと同じなんだよ、俺たちにとっちゃ。ついに、ね、小泉さんが届けに行っちゃったりするんだけど、そういうことしないの。3500円で僕から飲んでみたら合わないんだよ。で、飽きたら合わないことはしないの。どっかで見えかけちゃうんだよ。だから、プロの飽きんだったらそういうことしちゃいダメなんだよ。で、その代わり、おばあちゃん、本当に悪くたって、明日が悪いんだったら持ってきてあげるよ。これは愛なんだよ。愛と見えは別なんだよ。芸能人だとついちゃう、インカーみたいにダメなんだよ。ね。わかりますよね。文化の説明です。あとね、もう一個衝撃的な話です。会社にしちゃダメだよ。あのね、文化って言うとみんなね、会社にしたがる。株式会社とか有名会社。みんな勧めるんだよ。ね。そうすると、どういうことですかって言うと、会社にしても、あんた社長なんかから同じですよねって言うんだよ。ね。で、会社に1億儲けたら会社に1億って金がある。で、個人でずっとやってると個人で1億がある。同じですよねって言うと、同じじゃないんだよ。同じですよって言うと、じゃあこの1億円を社長の俺だから、俺のものだよね。ね。で、俺これから出かけ準備に戻ると思うんだけど、このまま使っていいですか？ダメだって。
この1億円、これで眼鏡も取ったと思うんですけど、いかがでしょうか。国はあなたの自由にしなさい。同じじゃないよね。全然違うね。指輪買おうが何しようが構わないんだよね、片方。でも会社の方が、会社の金で指輪買っちゃったって言ったらどうなるか。横領だよ。横領罪ですよ。それを同じだ同じだって言い方がおかしいんですよ。会社で家買ってる。会社の免許で買ってるんですよ。家賃払わなきゃいけないんだよ。でもっとひどいのは、体がボロボロになった時、税務署の人が来て、寝たきりだとするじゃない。頭もボケてる。で体も寝たきりで頭もボケてる人が仕事してるとは思えないって始めるんだよ。そうすると会社の寮に行っちゃいけないって言うんだよ。だって働いてないんだから。で働いてないのに、頭ボケてる人に相談やって、どういう相談をするんですかって言うんだよ。あの人ボケてますよね。ボケてる人に相談役としてお給料を払ってるのおかしいですよね。向こう5年間にわたって、遡って返しなさいって言うんだよ。で返せって言ったときは、返せっていうことを払ってなかったんだから、それに金利がつきますよって言うんだよ。わかります？ね、それでも会社に従うんだよ。格好がいいから。でも俺たちのアキンドは、俺なんかずっと俺はアキンドだって言い通してるんですよ。事業家とか言わないんだよ、ね、格好よく生きちゃいけないの。俺が格好いいってそんなんじゃない。金持ってててめえの金でふったふったするやつが格好いいんで、ね、何でもこうやって会社にしちゃダメだよ。会社にすると後で全部付けが来た時、自分のものは何にもなかったんだよ。で、お給料いっぱい取ればいいじゃないですか。給料いっぱい取ると拒否できるんだよ。国が、あんたもらいすぎですよって。で、もらいすぎでって言った場合は、じゃあ、あんただったら、せいぜい100万までですね。そうすると300万もらったら残りの200万は国に返さなきゃいけない。その時使っちゃっててねえんだよ。面白いか。300万給料って言ったんですよ。300万に対しての税金は、税金は取られちゃって。取った税金は返さないんだよ。よく覚えてね。取られたものは返さないんだよ。あんたが勝手にやったことだ。なくてもこれだけ返せってんだよ。あのね、みんなよく覚えて、金持ちになると、すごいことが起きる。税務署で、毎日来るんだよ。毎日来て、ずっとそこで税務署で、世間が悪いことしてると思っちゃうんだよ。最後の、じゃあ話し合いでいくらって話し合いをつけまして、消防税が買う気がなくなっちゃったりするんだよ。本当なんだよ。で、こんなことはね、みんななってみないとわかんない。でなぜそんなことするんですか。日本は金持ち作られてるって言ってるじゃん。金持ちは作られない。その代わり土地でも勝手な土地が値上がりする。今土地が値上がりしちゃう。どうも金持ってるんだよ。だから全員お手上げなんだよ。このお手上げしてたらどういうわけですかって言うと、国を先にしたの。だってこれだけは断固として嫌だ。事業で 6% 余分に取られて、余分に払っても俺は個人だ。大個人で。だから俺の持ってる金は俺のものだ。わかるか。他のものは会社にあるんだ。会社にあるから使っちゃいけないんだよ。会社にあるからよくなく勝手にな。立場上怒られちゃうんだよ。で、唯一、このうちの女の社長があるんだよ。女の使うのは全部なんだよ。飲み屋と女の連絡があったら、それは落ちるんだよ。そうだよ。飲み屋のやつが落としてくれ。女の人がよく食いしめなかったって。全部ダメだ。全部許されるんだよ。で、お前ね、飲みに行かないから、甘いじゃん、いいじゃん。飲みに行くの、よく、何、生物の、ユニフォームですかね。
皆さんバラバラをしてましたね。簡単調子で。言ったよね。芸能人だよ。芸能人だよ。ね。じゃあ、うちだってパーティーやってるよ。服買いたいよ。ね。で、ね、指輪買いたい。そんなもんでしょ。飲みに行きたい。見に行きたい。ね、旅行だってしたいじゃない。それ全部拒否ですよ。これからますます拒否。それで今、女子そんなにされてない。